안녕하세요, 신작가입니다. 일본 정치 공공자인데 참 짧게 읽고 시간도 없어서 본가에 상계에서 교과를 입으시다가 목표에서 말했습니다. 회사입니다. 회사의 세자에 입으시다가 아무도 공유하고 日本のテストのやり方は、小学校、中学校、全部が解決済みろっていう誤った間違った、 個人の被害の証言はあるんだけど、これはお互い話し合って解決する、それをしないで、いい結果が反映して、それにとどまらないでさらに逆転される。 どうしてって言われるとよくわかんないけど、北海道の人として、どうしようもない事件かと思うように、深い言うんですけれども、真犯罪ような、こういうことだって言われるし、こう。 아, 먼저 두 분에 대해서 일단 설명을 좀 해드려야 될 것 같은데, 이쪽 분은 저기, 현재 학고다페 시의원으로 활동하고 계시고, 이쪽은 전 시의원으로 한 10년 이상, 공산당 소속의 두 분 모시고 이야기 나누고 있습니다. 그러면, 이와 아베 세이통과 사만이 모노 우라나이 때요, 그거 됐으니, 25,000회가. 아나타니와 모노 우라나이. 그러니까 일본의 경제에는 또 큰 영향이 있다고요.どう思う?いや、おっしゃる通り。この結果は有名な。今韓国の国内では日本政府の不買運動が始まっているし、あとは日本への旅行地の控えるべき、いろんな運動とかもあって、 やはりその、まあ、ここは北海道なので、北海道の、新宿、北海道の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 、北海
することでは計画されていたんですけども、今のこの問題が長引くことによって、本当にこれ残念なことになってなりかねませんので、本当に早くこの問題が、国と国同士がしっかりと真剣に話し合って、いつも早く解決をして、また再びこういう風な良好な、努力してます。ちょうど、すごい有名で、スランプ戦、パーティーに、
또 방송이고 공부가 고등학교 때 한 서울 또 서울 또 고등학교에서 아예 그런 날을 보고 군도 고사가 없을때 인사 방면을 해봤어요. この経済制裁はいつまで続けるかと思います。難しい質問なんですけど、これはもう安倍さんに聞いてください。いやー、これはどうなんか分かんないですけれども、少なくとも あの方にやってることが間違ってるよっていう声を大きく上げていきたいなってことです。この解決法は、私たちも、私たちの政党としての資格を安倍政権は、 安倍政権に対して反対の声を上げるっていうのが大事ですし、それはやっていきたいと思いますけれども、やはり選挙でね、安倍さんを退陣に追い込んで、新しい政府を作って、関係が より良くなるように、なればいいなというふうに思っています。今までの日韓関係の一周を見たら、日本の方がもっと大きかったんですよ。前のレーダーの問題とか、努力問題とか、それは韓国よりより日本の方がもっと大きく、ビッグイッシュ。 ビッグニュースになって報道してたんですけど、今回は逆かな気がするんですね。韓国の方がもっとうるさいです。韓国の方がもっとビッグイッシュになってるんです。それは何だと思いますか？何でだと思いますか？やっぱり韓国の政界の問題ですね。 このやり方が、あまりにも理不尽なやり方だと思われるんですが、だって韓国のやり方が多くなるのかな。わかりました。その、まとめるまじまじで最後で一言お願いします。日本は何でもいいです。何でもないことは、韓国の皆さん。 最後の、育ってくれます。すべての、大事な、函館姉妹たちの、親父の司会人の皆さんと交流いたしまして、本当に友好関係を作っていきたいなと思います。函館にも韓国大好きな人いっぱいいますんで、ぜひとも、函館に遊びに来てください。以上です。 日本の民族は韓国よりも、あるいは他のアジアのこの民族よりも優秀だとか優越してるっていう考えが作られていたわけですよね。でも最近日本人の起源っていうことが人類学なのかな、でも研究されていて、日本人のルーツは DNA はいろんなところから来てるんだけど、多様なんだっていうことが分かってきて、いわゆる大和民族優越論みたいなものが完全に崩れ去って、持ってらしてください。持ってらしてください。
そういうふうに思ってるんですよね。だから最も近い韓国の人たち、韓国語と日本語も非常に似ているし、そして日本人だって話をしなければ韓国人だと思われるように見えると思うし、そういう意味では本来仲のより兄弟であっていいんじゃないかなというふうに思うんですよね。そういう風になれるように私自身も政治の分野でも頑張りますけども、韓国語も喋れるようにあの一生懸命勉強してるので、よろしくお願いします。兵庫県でかまでありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ジャイケン新聞という時間になさることですが、これだけも仕事を勉強になります。ありがとうございます。ありがとうございます。